おはようございます。こんにちは、こんばんは、豆腐です。ってことで、今日も元気にサカツクやっていきたいと思います。よろしくお願いします。さて本日何の話をしていくかと言いますと、今週のアップデートで追加されたこちらの戦術ガチャ、全新選手の性能をね、解説していきたいと思います。まあ、合計12人もいるので早速内容に入っていきたいところなんですが、私個人的な感覚としてはね、今回サイドと中央が結構熱いです。でイタリアはめちゃめちゃ面白い、ポーセがちょっと人選ぶかなっていうイメージです。なんで今回新選手、まずポーセから見ていきたいと思います。ってことでですね、ポゼッション第1人目はエドソン・アルバレスです。メキシコのディフェンシブミルフィルダーで、サブポジはセンターバックに一応あるっちゃあります。アメリカ大陸スターズの選手で、ダイナモ系統の選手ですね。さあ能力先に見ていきます。パスカット SA、 タックル SB、 マーク SB と、総合値 14,347 とちょっと低めですが、守備系のステータスはね、個人的には文句なしかなと思います。タックル5000、マーク5000、パスカット5500あるので、中途半端なダイナモ使うよりはエドソン・アルバレス使った方が結果的にボール取ってくれると思いますし、ちなみにエドソン・アルバレスよりダイナモのポゼッションの選手で個人的に優秀だなって思うのはセレーゾと、森田選手ぐらいかな、ここら辺ぐらいかなと思います。森田選手も比較的守備できる選手なんでね、ってことを考えると、もうダイナモとしては私はね、めちゃめちゃ押したいというか押せる選手ですね。パス能力もきちんとあって、パスがざっくり5400ぐらいかな、高くね、普通に強いよね。その分ちょっと特徴が残念で、遮断の熟達者、連達者かな、相変わらず読めないんですけど、パスカットが特大、ディフェンス能力大、守備寄りだよね。で M、 パスマーク特大、パスカット大、いいっすね、硬いね。特徴3つとはいえ、だいぶ守備では安定しそう。メインスキルのスパイシーパスカットは、相手フォワードのスタミナ下げながら味方ディフェンスのスタミナ回復できる優秀なスキルです。全然悪くないですね。さあお次がジュエリーミナです。いきましょう。ジュエリーミナ、組み立てセンターバック系統の選手です。でミナなんですが、個人的にはアルバレスの方が好みっちゃ好みかな。パス SS、タックル SA、パスカット S、マーク A ということで、センターバックにしてはな守備能力っていうような印象かなと思います。総合値14,300で内容見ていくと、パスカット4000、マーク3300、ここら辺がちょっとどうかなって感じで、タックルが5500でパスが6000あります。組み立てセンターバックなんでね、あとはフィジカルが両方2700ぐらいかな、こちらも悪くはないっていうようなイメージですかね。でただみんな面白いのが、アンバインドフィードっていうロングパスを持っていて、相手フォワードのスタミナを下げながら、ドリブルとスピードも特大ダウンしてくれるね、いいロングパス持ってます。これは個人的には好みですね。カウンター受けにくくなりそう。一応ね、パスちゃんと上がりつつ守備能力も上がる特徴だなので、全然問題はないかなと思いますが、トップクラスのセンターバックに比べるとちょっと対人能力不安が残るかなっていうところは否めません。でポゼの3人目がヘロニモ・ルジですね。この選手はね、言うことねえわ、すまんやで。メインスキルもね、ブロックじゃなくてセーブなんで、いないならいないならいいかなっていう感じかな。ポゼのゴールキーパーの中ではそんなに悪くはないっちゃ悪くはないんですが、逆に別に強くもないので、どうした、どう扱えばいいんだいって感じの選手ですね。はい、ということで、これでざっくり皆さん、私が言っていたポゼは人を選ぶっていうのが、確かになっていうのが分かっていただけたかなと思いますが、ここからが楽しくなってくる本番です。まず1人目、イタリア、バーミンガムからニコロ・ザニオーロのライトウィングです。アタッカーの選手ですね。いや、ザニオーロめっちゃ面白いです。面白いポイントたくさん、まずですね、ステータス総合値 15,500 と結構高め、ドリブル6000、シュート4000、パス4000、トラップ3700ぐらいかな。でスピード3000、パワー3500と
かなりゴリゴリ系のドリブラーだね。スピード3000、パワー3500、ドリブル6000は使ってみたいですよね。で、なんといってもコンボ特徴を持ってます。編成時に範囲内にいるカウンターの選手のドリブル大、トラップ中、ドリブル式中、これは嬉しい。であとカテナチオの方向だね。試合中同点または1点以上負けている時、オフェンス能力とテクニックとメンタルが大アップする。かなり点取れそう。いや面白いっすね。独走者でパストラ大アップ、ドリブル中アップと、まあめちゃめちゃね特大アップみたいな特徴はないんですが、もともとの性能込みで、コンボ特徴込みで使いたい選手ですね。インテンスドリブルはかなり強力で、相手ディフェンス全員のタックル特大ダウンしながら自分のフォワード全員のスピードを上げます。かつ相手のスタミナ下げて自分のドリブルを上げるというところで、対人も強いし他のフォワードの足も速くなるので、そこもだいぶ面白いなと思いますね。いいっすね、ザニオーロ。でお次ファジョーリです。ファジョーリはなんかね、まあ、すごい分かりやすく言うと、まあまあ優秀なジョーカーっていうところです。後半から OMF にファジョーリ入れて試合を締めに行く役割だね。点を取りに行くというよりは試合を締める役割を担える選手です。この選手ね、 OMF 登録なんですよ。なんといってもこれが面白い。なのにカテナチオの盾、リードしてる時ディフェンス能力、フィジカルパス、ダイアップです。で能力もだいぶ守備的で、ステータス14347なんですけど、タックル3000、パスカット2000、マーク2000っていうような感じです。パス6000あって、ドリブル3000、シュート2000と、まあ、攻撃面ではそんなにパッとしないかな。ただやっぱ守備ができる選手だね。メインスキルもリアライズパスっていうショートパスなんで、自分でゴリゴリ現状打開するとかっていうよりは、まあ、本当に安定してボール散らしてボールロストも少なく守れる OMF、まあ、特にジョーカーで後半からね、負けてる時は出さずに勝ってる時だけ出すって選択ができて、かつ勝ってる時でもまあとりあえず途中から出すと、相手のミッドフィルダーのドリブル大ダウンっていう、まあ、破格のジョーカーを持ってます。まさしくカテナチオ。あーいいっすね、これは面白いな、ワクワクしますねこういう選手ね。はい、で最後、ニコロ・ファジョーリのね、あの面白さを覆す普通に強い、ジョバンニ・ロチェルソです。センターバックとライトサイドバック両方できる選手で、ライトサイドバックの中では2番目に総合値高いです。総合値15537、タックル、パスカットが4000、マークが5500、ドリブル3500、パスが5800って感じかな。一応スピードも2700あるので、まあ本当にサイドバックとしてもちゃんと動ける選手です。ちょっとセンターバックだとタックル、パスカットが4000で不安っちゃ不安かもしれませんが、やれないことはないかな。特にカテナチオの手が発動するのであれば、ディフェンス能力、フィジカルパス、ダイアップですから、頼りなセンターバック、頼りになるかなと思います。他特徴でもディフェンス能力、マーク、パワー、ダイアップだとか、パスカット、ドリブル、ダイアップだとか、一定守備能力きちんと上がります。メインスキルのファントムマークは、相手ディフェンス、相手フォワードのね、ドリブルスピード大ダウンと、まあ、かなりフォワードを止めやすくなってるかなと思います。まあ、A のねカットスルーがちょっと微妙かもしれませんが、マルチディフェンスっていうプレースタイルでセンターバックとライトサイドバックできるっていうのは、やっぱりロレンゾ唯一無二な良さがあるかなと思いますし、まあ、貴重なマルチディフェンスですから、それを両ポジで使えるってだけでね、一定価値が出てくるのかなと思います。結構ねザニオルだったりファジョーリがカテナチオのクセ強で来ている中、ディロレンゾはねもう本当に普通に使って普通に強いってタイプの選手ですね。さあそうしたらお次はですね、中央3人見ていきます。中央面白いです。まず1人目がロドリゴですね。シャドウストライカーのジョーカーです。まあね、ラウールから変えるかと言われたら変えないんですけどね。でアメリカ大陸の絆あるので、アメリカ大陸の共演の時はポゼの、得意戦術で動けるという良さがあります。まあロドリゴね、今回の中央の中では正直ちょっとパッとしない方かなは思っていて、一応14400のジョーカー、ドリブル5000、シュート6000と悪くないですし、トラップ5000と前線でボール収められます。でもちろんねポゼでも使えて、前線のアーティストでトラップ特大、オフェンス能力ダイアップもありますし、決して弱くはないですね。サベージシュートも相手ゴールキーパーのスタミナ大ダウン、相手ディフェンス全員のスタミナ中ダウンですから、結構ねゲームに大きな影響を与えられますし、相手ゴールキーパーのセービング特大ダウンで決定力も高いです。
ラウル持ってないんだったら全然ありかなとは思いますが、持ってるんだったらわざわざ後半からジョーカーでねロドリゴに変えなくてもラウルの方が結果点取ってくれるんじゃないかなって気はします。そしてお次がルカ・モドリッチでございます。いや大好きな選手です、私の、レアルマドリッド DMF のピボーテですね。クロースのジョーカー枠っていうようなイメージかな。でモドリッチのいいところは、まあ、クロスに比べたら守備の面では頼りになるかなっていうところです。 14,500 の総合値、パスカット4000、失礼しました、タックル4000、パスカットマークが3700っていうようなステータスです。トラップが3800あってパスが5000あるので、まあ、だいぶボール散らせるねモドリッチらしいです。モドリッチもジョーカーで試合の後半から出すと相手のディフェンダーのパスカット大ダウンとかなり点を取りに行きやすい DMF かなと思いますし、本人もディフェンス能力パストラダイアップ、聖域パスパスカットダイアップときちんと能力の底上げがされてます。かつクワイエットトラップを持っているので、まあ、その後に選択したロングパスが必ず発動するということで、モドリッチ自身も強いし、このクワイエットトラップをロングパスを持っている優秀な選手につけるっていうのでも活躍できるっていうね、まあ使っても美味しい、スキルの餌にしても美味しい、一石二鳥の選手かなと思います。そして中央の最後がティボ・クルトワです。まあ、この選手もねすごくシンプルです。スタンディングセーブ、相手フォワードのスタミナ小下げながらシュートを超特大ダウンしてくれます。だいぶ止めれそうだね。貫突すると相手フォワード全員のシュート極大ダウンになります。まあまあ普通に最高格のゴールキーパーです。クルトワより強い中央突破のゴールキーパーは現状メニャンしかいないので、まあ、全然クルトワ最強格で間違いないかなというところですね。セービングは7500と、全選手の中で一番高いですね。素晴らしいと思います。全選手1位だってだけですごいよね。セービング SSA ですから。で、ハイボールも6045なので全選手で1位かな。SS。すごいね。セービングハイボール全選手1位ってさすがのクルトワですね。飛び出しは4055なので56位っていうような形になってます。まあ本当に文句なし、まあ、中央トップでゴールキーパー使うのであればクルトワファーストチョイス間違いないかなっていうようなところですね。メニューも悪くないんですけど、やっぱちょっとクルトワと比べちゃうとね、あのセービング、クルトワより1000ぐらい低いのかな。でハイボールも低いので、メニューはね飛び出しが全選手の中で1位なんですが、まあクルトワさすがだなと。セービングハイボール両項目で1位ですからね、文句なし、いい選手です。さあそしたら最後か、サイドアタック見ていきましょう。まずはハリー・ケイン、ルーニーはまだかというところですが、ケインです。つか普通にめっちゃ強いです。イングランドのセンターフォワード、ポストプレイヤーの選手ですね。総合値は 15,562 です。でステータスを見ていくと結構万能で、まあ、シュート、きちんと6000乗りますよと。でメンタルも6000あります。ドリブル3500、パス3000、トラップ3700と、まあ万能なセンターフォワードですね。まあポストプレイヤーなんで、きちんとトラップあってパスがあってっていうのは嬉しいところかな。連達の獅子で調子が悪くても能力落ちにくく、シュートパワーマークがダイアップ、まあちょっと調子悪くても能力落ちにくいっていうのは、サカツクだと SOCC で、まあ、めちゃめちゃ影響するかどうかなっていうところかな。そんなに変わらないと思います。あとエリアの末をオフェンス能力とメンタルパワーダイアップですね。ハイクリエイターでシュートラ特ダイアップあります。まあ本当にね、なんかクルトワみたいにもう尖りまくっててぶっ壊れとかって感じじゃないんですけど、一人いると本当に頼りになる選手ですね。メインスキルはスタウネンですし、サブで A ランクのアサルトヘッドあるのも嬉しい。アサルトヘッド結構優秀で、相手ディフェンス全員のスタミナ中ダウン下げながら自分のシュートパワー特ダイアップできるんで、強力なヘディングスキルです。貫突すると相手ゴールキーパーのスタミナ中ダウンで、自身のシュート極大アップですから、まあケインのね決定力があれば間違いなく決められるでしょう。さあそしてお次がミルナーです。この選手もね面白い選手です。両サイドバックできるクロサーで 14,400 の総合値だね。普通に強くない？ジョーカータックル長なんで、まあちょっとここだけねスタメンから出せないっていう残念さはありますが、それでも欲しい。能力見ていくとドリブル3500、パス5000と、まあクロサーらしいね攻撃能力がありつつ、
なんと嬉しいタックル6000、ジョーカーなしで6000ですよ。文句なしじゃないですか。パスカット3000、マーク3400って感じです。これまた強いね。デスパレートで1対1に強いのも嬉しい。いいっすね、見るのはね、めちゃいいと思います。そして最後ルイス・ダンクです。センターバックのディフェンスリーダーで、これまたねちょっと守備が不安ですが、ディフェンスキーもあるのが嬉しいとこです。サイドアタックの選手のタックル特大アップ、マーク小、タックルスキル発動率大アップがあります。15537の総合値でパスが5700、タックルパスカットが4000、マーク5400です。まあね、まあちょっとねこちらも若干ディロレンツォと同じような守備能力の低さがありますが、まあシュートパワー、マーク大アップがあってね、調子減っても調子悪くても能力落ちにくいと、あとはパスキープ特大アップ、ディフェンス能力大アップと、まあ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 かな。メインスキルはシャドウです。最近なんかシャドウ多いっすね、相手フォワードのシュート大ダウンするやつ。はい、ってことでですね、今回は新選手解説させていただきました。いや面白いのはポゼッション、あカウンター、面白いのはカウンター、強いのは中央、ついでサイドっていうようなイメージかなと思います。ぜひぜひね、興味ある方引いていただきたいですし、まあ逆にねクォーターリバウンド近いですから、我慢する方はここはグッと我慢してね、次に備えていきましょう。ということで本日の動画ここまでにいたします。ご視聴ありがとうございました。皆様の良きゲームライフに乗ってます豆腐でした。バイバイ。